出かけてる来てるけど、カメラを通してこれ出てきた。まだ落ちないでよ。まだいいんじゃない？まだ出てない。手疲れる。あ、出てきた、出てきた。本当？どこでわかる？ほらほら。すごい歩いてる。あ、本当や。本当や。いいか。カメラだった。お。顔が。販売中のお客様にご案内申し上げます。ただいま外の運動場1歳のジャイアントパンダ楓浜の運動場前ですが、お客様大変多くなっております。恐れ入りますが、一番前である程度ご覧いただけましたお客様、ある程度ご覧いただきましたら、後ろの方と場所の交代にご協力をお願いいたします。ただいまご覧いただきましたが、場所を交代しながらのご観覧にご協力をお願いいたします。ほらほら、見せてもらい。ほら。ほら。ほらほら、見てほら。ありがとう。ほら。出てきたな。ほら。ほら。お外で見たらよく変わるでしょ。大きいね。ここまで来るねんだよ。あ、なんかクンクンしてる。さっきおしっこなる。あ、大きいのやな。体勢が。またこっちの方。ママのとこ行けながら。ママのとこ行けながら。もうちょっと待って。もうちょっと見たい。もうちょっと見たい。取っていき。入ってきたわ。